で、ホスピタリティ実現のための構造っていう、ホスピタリティという言葉ちょっと出てきましたけど、ホスピタリティってご存知ですよね。あえて言わなくていいですよね。語源がどうちゃらこうちゃらはいいですよね。おもてなし。一つはウォッチング、見る、お客様を見る。あえて僕見るってあの字使いました。見物をするという見るもあるでしょうし、観察をするという見る、あえてこっちを使いました。で、シンキング、考える。そして最後にアスキングということです。このね、見るっていうことがすごく多くの店ができていなくって、これができていればね、お店の雰囲気ってすごく変わるんですね。テーブルの状態を見るっていう時に灰皿が最近禁煙の店が多いからそういうこともないのかもしれないな。食べ終わった食器がある、お冷やが入ってない、ビールが入っているとかっていう状態を見るだけだと、この見るは使ってほしくないんです。あとどのくらいすればあのビールは飲み干されるんだろうか、あと何分ほどするとあのテーブルの食事は終わるんだろうかっていうことを見るんです。そうすると、デザートを出さない、直接ダメシバさんにはデザートを出すタイミングってあんまりないかもしれないけれど、デザートを出すタイミングとか、ひょっとするとビールの声、おかわりいかがですかっていう声かけのタイミングとかいうことがはまってくるんですね。そうすれば多分注文率も上がるだろうし、その子もやってて仕事が楽しいんだろうし、だから見ると考えるっていうところら辺までちょっと行くと、見るっていうのはあと何分ぐらいで食事が終わるんだろうかという状況を見る、イコール考える部分も少し入ってますけどね。お店に、満席のお店に入ってどのくらい待ちそうですかって言った時にどう答えても、自分のお店でいいや、日曜日のディナータイムに満席でもお客さんが待ってらっしゃいます。そこに新客がフラフラってやってきて、どのくらい待ちますかって声をかけたとします。尋ねられたとしましょう。どんなふうにお答えられますか？経験則から大体のお時間は使いますけど、当然満席になったばっかりでしたら、食事が今からそれぞれ1時間、焼肉だったら大体2時間になるので、大体1時間ぐらいお待ちいただくと思います。これはもう中間の7時、5時にぶわっと入って、6時ぐらいにその状況、満席は同じ状況ですけど、6時ぐらいだったらちらほら空いてくる席は出てくるので、今からちょっとお帰りの時間になるので、約30分だと思いますけど、空いてくる状況にはなりますというふうには説明して、それでも待たれるならお待ちいただきますし、最初に挙げた例だったらかなりちょっと待っていただくことになりますっていうのだけはちょっとご了解いただくというかですね、そんな感じだったらよろしいですけど。そういうふうにきちんと答えていく、経験則もあって状況っていうものも理解分かっていて、ちゃんと具体的な説明ができているから、お客さんもなるほどなと、確かに今開店したばっかりの時間だし、満席だったらそうだよな、今からみんな食事を待つよなって納得をする。他の店に行かれて、さあお客さん次第ですから分かりませんねなんて言われたことってないですか？いや、それはうちでもあり得るって言いますか、経験がないと満席ですっていう表提示しかしないので、どれぐらい待っていただくんだろうっていう提示ができない場面は、例えば店長でしてるからそれ言えるんですけど、一般のアルバイトがじゃあそこまでできるかってなると、少しちょっとトレーニング不足な点ができるようにしてあげないと、お客様からは喜んでもらえないよって。じゃあこういう考える、毎週日曜日シフトインしてれば大体状況は理解できる。大体考えてれば大体10分15分だなとか、
今最近機械もだいぶ導入されてる店も増えてきてるけど、僕らが昔現場にいた頃にはお名前教えてくださいって名前聞いてました。その隣に今の時間も記入してました。18時50分入店のお客様のお名前伺ったな。これずーっとやっていくとね、大体前のお客さんが15分単位ぐらいで15分から20分で案内されてるなとかっていうことが見えてきて、開店始めた頃ですね、見えてきたりとかするから、そういうことをお客様に伝えました。それって何回かやっててもそういうもんだと思えば、次からその子はそれができるようになる。そんだけのことなんですよね。でもその問題意識をお店が持っていないから満席ですのでお待ちください、何分待つの、さあそれをいらっしゃるお客様の食事の済み具合しか分かりません、はっきりそこまでは言わないまでもそういう感じ、そういうニュアンスで返されるじゃないですか。鍋島さんのお店って卓数大きいですよね。卓数多いですよね。20択30択仮にあったとしましょうよ。30組待ってた、30番目30択お店があります。待つ方からしてみれば30組も待ってるよ、何時間待たなきゃいけないんだろうなと思うけれど、よく考えると30択あるわけですから、1択の食事が終わって帰れば次入れるんですよね、どっかのね。そうですね。ということは食事時間、大体その鍋島さん先の2時間90分から2時間120分のそのくらい待てば絶対入れるんですよ。でしょ。じゃあそれがね30組で並んでる状況だと、それが15組だったらその半分でしょ、5組だったらその3分の1でしょ。そうですね。っていう部分でも時間想定でできるんですよね。僕お店に行って並びそうだなと思ったら店内覗いて大体テーブル数ダーッと数えて待ってる組数大体数えて、あ、この店だったら大体お客さん小1時間で開店してるから、こんなもんだろうなって待つんだよね。大きく外れたのがパンケーキ屋でしたね。お客さんが動きゃしないねあ、おしゃべりとかが長くなってっていうことですね。女の子のお客さんが2時間待ったんだから2時間ぐらい意外と損だよねぐらいの勢いで待ってたの、座ってたのにおしゃべりしてたのね。延々3時間ぐらい待ってましたよね。でもそんなことをお客様とお話してあげればいいよねとかさ。で、僕もかつて同じようなことをやったことがあるんです。新店オープンしました。先ほどトレーニングをしたお店、新店オープン日が来ました。11時30分開店。開店前にもう行列ができてます。お店開けた瞬間満席です。入りきれなかったお客さんが当然そこにいました。先ほどの状態ですよね。今満席になりました。大体お客さんが寝てる食事終わって帰られる1時間からもう少しって言いました。待ってもらいました。意外と料理が出なかったですね。開店初日でね。まだ慣れてないっていう。そうそんなこともあって、すいません先ほど1時間って言ったんですけどもう15分くださいって言いに行ったことがあります。これって言えばお客さんはあ、そうかそうか、まあ時計じゃないんだからさ60分って言ったんじゃないかとかっていう代わりもいないとも限らないけど、ほとんどの人はそこでもう15分くださいって言えば許してくれるんです。ほっとくから叱られたんですね。結局それもお客様とのトーク力があるかないかの違いなんですけど、っていうのもトレーニングでできるはずです。今オペレーションの中で日曜日って案内係なんていたりするんですか？意外とそういう、またこれがチェーン店に行くとね、案内しかできないようなやつが案内係に置かれてるケースがよくあるんですよね。状況判断ができない、まだ入って何日目、トレーニングとの過程ですと。で、とりあえず案内ができるからで、店長が「次案内しろ」とか指示に基づいて「はいはい、次の町の何とかさんをご案内します」やってるだけの子がね、判断できない子がいるのね。それじゃあやっぱりお店としてはどうなのとか、
見る、考える、このしっかりしたことですね。で最後、尋ねる。お済みですか？もう何分ぐらいで終わるな、デザートも準備しなきゃいけないな。で一応テーブルに行って「お済みですか？」念のために尋ねる。住んでるよって言われたからさっていうぐらいのイメージですね。焼肉屋さん、居酒屋屋さんだとあんまり関係ないかなと思う部分もあるけれど、彼女と奥さんとちっちゃな娘さんたちと息子さんでもいい子供と食事に行ってて、お父さんどうしても食べるの早いから先に食べちゃったものだけスッと下げられた経験ってないですか？彼女なり奥さんなり子供なりはまだ食べてるのに自分だけ食べ終わったものをスッと下げられたこと、あれってテーブルをこの見るじゃないんですね。ルックの方の見物の見るしかしてないんですね。空いてるお皿があるから下げる。でもそのテーブルの食事の楽しみ方とかっていうのをきちんと教育されていれば、もしあなたが彼氏とご飯食べるときに彼氏の分だけ下げられたら、あなたどう思う？急いで食べなきゃって思ってしまったり、なんかもう自分だけ食べてるのが嫌になってせっかくのおいしいご飯を途中でやめたりしない？ダメだよねっていう教育の部分がしっかりあればいいわけですよね。でも基本作業の訓練の中だけで空いてる皿見たら下げろよっていうからそんな現象が起きるんですよね。鍋島さん、焼肉屋さんは空いてるお皿があったら下げてあげた方がねいい部分があるから、それはそれだ。ランチとかだったらひょっとしたらあるかもしれないですね。なんとなく僕の言いたいこと伝わってきました。